listening to Shibuya Cross FM. みなさんこんばんは。この時間帯からはグローバルレインボーサマリアエルチャンネルをお送りします。番組のメインパーソナリティを務めるなっちです。アシスタントのみきです。はい、で今週はね第3月曜日なので、うん、本当はやゆうちゃんの回なんですけれども、はい、あの3週連続でね、前回まで出てもらってたんで、ね、今日はね残念ながらちょっとお休みという ね、はい、振り返り休日ということでね。振り返り休日なのがよくわかんないけどね。週1なんですよ ね、まあ、ね、すごいね。今日あれだね、人通りほら祝日だから、自分の日だからちょっとね多くて、多い目が合ってる風なんだよね。まあまあ、はい、はい、まあそんなことなので、でこの間ね、そう、土曜日だよね、あの、はい、みきちゃんとエルチャンネルのみんなで、あの、メンバーで集まって、あのコードさん、世界的ね、この間ゲストでもね、来られた、そうなんですよ、はい、メイクアップアーティストのコードさんのメイク教室ですね、こちら LGBTQ フレンドリーということで参加させていただいてね、すっごく良かったよね。だって普段だったらさ、ほら1回の10受講料みたいな形で、ね、やっぱり取っているものをやっぱりその LGBTQ の仲間たちにっていうことで、特別にね、はい、はい、セミナーを開いていただいて、もうめちゃくちゃ勉強になった。もう眉毛とか、あ、こういう風に描くものなんだなっていうね。今日だって取り入れてんじゃん、チークが。早速すぐに、あのね、すぐ分かったけど。普段さ、もうずっともうさ、高校ぐらいからの化粧のままね、成り行きで来てる顔だったから、やっぱさ、こうプロの方に成り行きのままの成り行きのままの顔だったんだ、あんまり変わり映えしない感じでさ、でもやっぱプロの方に教えてもらうと、チークもさ、その顔の形によって、あ、こういう風にね、入れるべきなんだなとか。しかもアイシャドウもちょっと変えて変えてるよね。あの球体というキーワードでね、ここをやってるね、見えるようにね、球体にね、見えるようにねっていうね、お話出したね。そうなんですよ、出したって。でもどう、何や、変わった、変わったから言ってんじゃないのよ。チークがもう最初に会った時に分かったもん。そうですか。あ、こやつすぐに取り入れたなとね。えでさ、ほら、あの当日ほら、いろんなセクシャリティの方とかもいらっしゃってて、で言ったらもともと男性として生まれて、あの今女性としてね生活している方とかだと、肌の質感とかもやっぱり変わってくるっていうことで、どういうその化粧品メーカーの化粧品がいいのかとか、そういう細かいところまで、ね、勉強になった。あれはそうなの、すごい、ここまで言っちゃっていいんだっていうね、すごくありがたいお話いっぱい聞かせてもらってね、すごく勉強になりますよ。そう、だからね、多分おそらくまあね、1ヶ月後ぐらいにはもうエルチャンネルのメンバーもみんな参加してきたから、多分、化粧品アイテムね、すんごい被ると思う。かぶるだろうね、多分ね。私ちょっとメガネだからそんなにね変わり映えしないんだけどさ。そうだね、まあ、この辺の周りの部分でね、でも外すと多分すごいことになってると思うよ。そうだね、そうだね、はい、あんま興味なかったわね。はい。はい、ということでね、そんなこんなでね、エルチャンネル今週もね1時間、はい、まあ、50分までですね、生放送でお送りしていきます。まずね、番組の趣旨の説明をさせていただきます。この番組は LGBT という性的少数者の人たちにスポットライトを当て、自分らしく輝いて生きるというキーワードで、毎週素敵なゲストさんとともにトークライブをお届けする番組です。 LGBT というのはレズビアンやゲイといった同性愛者の方や、男女どちらも愛せるバイセクシャルの方、そして生まれ持った性別とは違う性別で生きることを望むトランスジェンダーの方など、さまざまな性、そして愛のあり方を持つ人たちの頭文字を取った総称です。はい、こちらのねゲストコーナーの方では、 LGBT の当事者をはじめとするさまざまな個性的で楽しいゲストさんを迎えして、 LGBT に関する内容にも触れながらトークライブをお届けします。この番組では随時メッセージメッセージですね、あとはゲストさんへのかん、あ、ご要望じゃない、いや、ご質問だとか番組への、ね、要望ね。ゲストさんに踊れみたいな、今すぐみたいな、無茶振りはね、無茶振りみたいな、あの募集はしてませんので、はい、あのゲストさんへの質問とかね、ぜひ聞いてみたいってこととか、気軽に送っていただけたらなと思っています。メッセージの送り先は info@shibuyacrossfm.jp までお願いします。続きまして今週のね番組スケジュールです。
続きましてこの後のコーナーではレギュラーコーナーの LGBT インフォメーションコーナーがあります。こちらのコーナーでは LGBT 関連のイベントやセミナー、雑誌ニュースなどさまざまな情報をご紹介します。次のコーナーはゲストコーナーのレインボーフレンズです。こちらのコーナーでは個性豊かなゲストさんを迎えしてトークライブをお届けしています。本日お越しいただくのは LGBT 関係のイベントでですね、いろいろと活躍をしている春夏さんね、どっちでもいいけどね、はい、まあ、ちょっとね、はい、お友達でもある方なんですけれども、春夏ちゃんね、そうなんです、はい、すごいね、最近キラキラとね、うん、さらに綺麗になって活動の、ね、幅を広げているというね、うん、春夏ちゃんをお迎えして1時間番組の方を、ですね、放送していきますので、ぜひこの後もゲストコーナー楽しみに見ていただけたら嬉しいです。グローバルレインボーサマーリアエルチャンネルはこの後7時50分まで生放送でお届けいたします。この番組は毎日笑顔生活を実現する LGBT 不動産サマリアの提供でお送りいたします。走るように時が風に乗り消える。誰も彼も赤裸々に出会いと別れの境界線、三差路の真ん中で今日も揺れ動く心、裏腹に急いでどこへ帰る。Today
送りした曲はキャラメルパッキングさんでタルトでした。午後7時からお送りしておりますグローバルレインボーサマリアエルチャンネル、渋谷市ラックス1階のスタジオより午後7時50分まで生放送でお届けいたします。続きまして LGBT インフォメーションのコーナーに移っていきたいと思います。はい、本日ご紹介するのはですね、あの東京レインボープライドという、ねうんうん、イベントででのスタッフ募集、ボランティアスタッフ募集のね、うん、ことについてちょっとご紹介していきたいと思います。はい、多分ね先月あの、うん、弥生ちゃんの回でもご紹介してるとは思うんですが、うん、一回ねしてるね。そうなんですよ、うん、まあ言ってもね大きいイベントになるので、うん、あのもう一回ね募集していきたいなと思って今日ご紹介します。はいはい、ということでね、まずね、この東京レインボープライドっていうのがどういうイベントなんでしょうというところで、うん、あの7万人以上ですね、あの集客動員する日本最大の LGBT のまあ祭典という感じではございますが、まあなんか祭典って言ってもなんじゃそりゃって感じなんで、うんうん、まあ言ったらあの代々木公園ね、ここからも、このスタジオからも近い代々木公園で、毎年まあ5月、まあ言ったらゴールデンウィークの時期に開催される LGBT 関係のね、まあ、すっごい日本最大のイベントになります。うん、なので、まあ出店が出たりとかステージパフォーマンスがある、ね、すごい楽しい。あの今年も多分もう、ものすごい盛り上がると思う。そう、あの去年よりもまた本当にね、うん、多分7万人よりもっともっとね、うん、増えると思う。10万人近くなるんじゃないかなっていうね、うん、まあ私の勝手な予想ではあるんですけど、うん、勝手だね。ね、うん、まあでも本当に年々ねすごい人数が増えてるんですよ、うん、ね。去年すごかったもんね、一気にね。すごかった。でまたほら LGBT のイベントとはいえどうでも別にその人たちだけのイベントではないので、うん、じゃないからね。言ったら音楽が好きな人だったりとか、うん、ねちょっとデートでも行ってみようとかいう人だったりとか、うん、本当にご家族だったりカップルでも楽しめるイベントで、うん、はい、してでそこの、まあ、今日はねボランティアスタッフの募集ということなんですが、もうその各専門スタッフを募集してまして、うん、一般の方でのボランティア募集となっております。まあ本当にレインボープライド2017年ですね、今年は5月6日そして7日のね2日間にわたって開催されます。土曜日と日曜日ですね。はい、はい、でボランティア募集の部門としてはフロート、隊列、物販、そして清掃や受付、会場、ステージ、救護など様々なあのジャンルでの募集をしております。で、 あのできればね2日間参加可能な方を募集しているということなんですが、どちらか1日の、ご参加でも可能ですということで、まあ、ただ時間帯がですね、うん、共に7時朝の7時から夜の8時まで、うんうん、スタッフとして参加できる方募集しているそうで、一部のみの参加っていうのがちょっとできないですね。例えば昼から参加して夜までとか、うん、そういった時間の参加の仕方はちょっとできないんですが、うん、朝からね、みっちりとね、はいはい、なんでまあ言ったらあのパレードのね、うん、2日目になると思うんですけれども、うん、パレードの隊列とかもあるので本当にあの自分の興味のあるジャンルのところで希望してね、うんうん、はい、問い合わせていただけたらと思います。はい、まあね、かなりあの本当に細かくジャンル分かれているので、まあ、フロート隊列 部門とかはあのパレードがされるんですけど、うん、そこのまあ言ったらもうかなりのメインイベントそうね、うん、であるその三者のね、まあ、あの隊列こうずれないようにとかそういったな経緯じゃないですけど、うん、そういったことだったりとか、うん、そう会場でのまあねあのこうな、うん、何それか会場でのさ、うん、こうメガホン持ってじゃないけどこういった皆さんさ、うん、人が溢れかえるからまあ道まああれでしょ、なんかこう羊をこう整えるみたいな羊飼いみたいな感じでしょ。そうね、まあイメージ的にはそんな感じですね。こう入れ入れみたいなねでしょうね、うん、でしょうね。本当にでもね、うん、去年参加して思ったけど、うん、めちゃくちゃ多くのボランティアスタッフさんのおかげで、うん、ね、でもなりね、そうだったね。私たちもだってねパレードとか参加させてもらったけど、うん、まあ大変だよねあれだけの人数をまとめるっていうのは。 でもすごくやりがいもあるっていうのを、うん、参加した友達からもね聞いてたりもするんで、うんうん、ね、ぜひ興味ある方はあの問い合わせていただきたいなと思います。でこれですね、ボランティアスタッフの応募に関しては東京レインボープライドのホームページの方からあの正式に登録するようになってますので、前回ですね、参加した方も今回初めて参加するっていう方もどちらもあの登録は必要だそうですので、ぜひあのホームページの方見て申し込みしていただきたいと思います。で、問い合わせ、そのボランティアスタッフに関する問い合わせはこちらのちょっとね少し長いんですけれども、ボランティアアットマーク東京レインボープライド .com、 こちら問い合わせフォームになってますので、ぜひこちらまでメッセージ、ね、質問ある方は送ってみてください。
はい、ということで以上、東京レインボープライドのスタッフ募集についてね、ご案内でした。はい、というところで、じゃあ続きましてゲストさんのコーナー入っていきたいと思います。はい、はい、それでは次の曲をお送りします。次の曲はともねさんで LGBTI その壁を越えて。お送りした曲はともねさんで LGBTI その壁を越えてでした。午後7時からお送りしておりますグローバルレインボーサマリアイルチャンネル、渋谷市ダックス1階のスタジオより午後7時50分まで生放送でお届けいたします。それでは続きましてレインボーフレンズのコーナーです。はーい、本日お越しいただいたのは LGBT 関係のイベントとかでいろいろとご活躍をされている春夏さんにお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おとなしいな相変わらず、そうなんですよね。最近肩出して色気出しやがってさどうしたのよ。もうなんかさ初対面かと思って見ている人はびっくりする。あ、そっか、ごめんごめん、知ってるの知ってるの。まあ実はね、今日はあのゲストでいただいたんですけども、うん、私とみきちゃんもねプライベートでもほら関わりがあったりとかして、うんうん、はい、知っているしゅんかちゃんなんですけれども、うん、ね、最近ほんとまた 前よりもねさらに活動の幅を広げていろいろとね、うん、精力的に動いているということで、いろんなとこにいるよね。はい、音、うん、なんだろうね、一瞬ちょっとねメロディが、はい、なんだろうねということですが、うん、はい、じゃあしゅんかちゃんですね、まあ今日はいろいろとね普段聞かない話とかもね、いやだってしばらく会ってなかったからいっぱいいろんなこと聞きたいんだけど、でもね、こう電波に乗せて言えるようなことじゃないかもしれないからさ
あんまり聞けないかなと思って、それはおいおいね聞いていこうかなと思って、ね、今日はちゃんとした話も前交えつつね、しゅんかちゃんのことをご紹介していきたいと思います。そうですね、はい、しゅんかちゃん普段はそのどういったことをされてるんですか？あ、普段は仕事は研究をやってます。研究、おお、すごい、研究者ってことかな、はい、ほう、何の研究ちなみにやってるんですか？うんうん、火力発電の研究をやっています。火力発電ってすごいね、あんまりさ、ほら、馴染みがないよね、うちの。ないないない、あんま、言ったらなくはない、ま、周りにもいない。そうそうそう、春夏ちゃんぐらいしかいない、私は。頭いいんだよね、まあそうでしょうね。さ、突っ込んだりしてるけど、めっちゃ頭いいよね。そうよ、伊達に肩だって出してないわよ、それは、あんた。関係ないか、関係ないです。関係ないです。あ、ごめんなさい。そうですよね。で、そうなの、すごいよね。で、うん、普段その仕事をしつつ、週末とかそれ以外の時間は、まあ、その言った LGBT 関係の、はい、あのイベントだったりとか、その活動の方に力入れてるっていうことなんですけ ど具体的にどういうことをやってますか？うん、今は東京レインボープライドの方で、あの、はいはい、ウィークっていうのがあるんですけども、うん、あ、さっきね、あのインフォメーションコーナーでもご紹介した東京レインボープライドっていう、毎年やっている代々木公園でさ、あの開催している、もう日本最大級の、うん、はい、うん、レインボーな、ね、イベントのことで、レインボーなイベント、はい、ね、やってたね。そうね、うん、はいはい、のウィーク部門っていうのはどういうの？レインボープライドが5月6日7日2日間あるんですけども、うんうん、はいはい、うん、それ以外に、うんうん、4月29日から5月7日まで1週間、うん、レインボー的なイベントをたくさん開こうっていう期間を作りまして、で、一般イベントとかも募集、うん、一般からもイベントを募集したりしていまして、うんうん、それの取りまとめっていうのをやっています。言ったら、じゃあ全国規模でやっているその LGBT 関係 の、 そのレインボーな各地でね、うん、行っているイベントをもう統括してるみたいな感じですか？うん、そうなの、統括みたいな感じ。あの、ホームページの方でイベントの情報を登録、うん、募集していまして、それに応募してきたやつの取りまとめっていうのをしています、うんうん、それ以外に、うん、あの東京レインボープライドの方で、うんうん、あのオープニングイベントを開いたり、うん、トランスジェンダー関係の、うん、過去未来現在を知ろうっていうイベントを開いたり、そういうイベントを開いています。うん、過去未来、過去未来、面白いね。じゃあ主催も兼ねてやってるっていう感じなのかな？主催してるイベントもあるし、主催してるイベントもあるし、あの一般イベントもあるっていうような形になってます。へえ、すっごい。じゃあ他のイベントも自分で主催してるのもあれば、他のイベントの情報もあるっていう感じなんていうこと？あ、そうそうです、そうですね、うん、ごめんなさいね、なんか話、私なんかおかしくなっちゃった。東京レインボープライドの中でそのね、全国のイベントもご紹介もしてるし、そこの開催にも携わったりもしているっていう、うんうん、だって、ね、去年だっていたよ、いたいた。どこに？しゅんかちゃん、いたいた、いたいた、どこにいたんですか？どこで？列、列、列で、私、こう、あの、なんだっけ、パレードの回ってる時に。そうよね、うん、去年、ほら、うちらも東京レインボープライド、昨年開かれたとこの、2日目の、うん、あのパレードの方に参加して、そこの、まあ、言ったらね、練り歩いているところに、しゅんかちゃんが、ほら、パレードの、羊飼いみたいな、隊列、隊列、うん、でね、こう、誘導してたりとかもして、はい、うん、ね、今年以外も去年、一昨年ぐらいとかも結構関わっていろいろ活動してたみたい。あ、一昨年もだったんだ。え、去年、去年からです。ね、すっごい怖い顔してたもん。すごい、あ、今すごいほわっとしてるんだけど、うん、列を乱す人に対してはものすごい厳しい目をしてる。それはね、やっぱ公共の場をね、言ったらこの辺の渋谷の前とかもね、うん、まあ、ね、ゆき声がずらーっと歩いてくるから、うん、まあ時にはね、飴と鞭の使い分けですよね。ものすごい鞭だったわよ。もう完全に研究者の目をしていた、その時。シャッとするね。関係ない、関係ない、関係ないね、関係ない、関係ないね。はい、ごめんなさい。じゃあ次行きましょうか。はい、その今ね、東京レインボープライドのマジックイーンの、ね、うん、一人として、そのいろいろとね、5月開催に向けてやっているということなんですが、うん、他にもいろいろな活動をしているっていう噂というかですけれども、はい、他はどういうところやってるんですか？他はあの、はい、
グッドエイジングエールズっていう NPO 法人がありまして、はい、うんうん、そのグッドエイジングエールズではその、うん、場作りっていうのをやっていまして、うん、何作り、例えば、うん、あのとはすあの、うんうん、結成当初の目的はこれまた激した話なんですけども、うん、あの年を取っていく上で、うんうん、LGBT の人たちにとっての、うんうん、あの年をいった時にあの過ごす場っていうのが今日本にはないので、うんうん、そういう場を作っていけたらいいなっていうので、うん、作られた NPO がグッドエイジングエールズ、それなんかそこから派生して、うんうん、あの仕事の場作りだったりとか、うんうん、カフェとかで普段過ごすような場作りだったりとか、うんうん、あとは、カラフルハウスって言ってあの家の、うんうんうん、もう普段住むところの場作りだったりとかいろいろ活動している、はいはい、カラフルハウスはあのシェアハウスとかですよね、うん、そうなの、そういうのもあるんだ、うん、言ったらじゃあもう暮らし、うん、その言って自分たちの本当に老後だったりとかも見据えながら、うん、みんなが心地いいそのま住まいだったりっていうところからいろいろと仕事環境っていう手広くこうやるようになっていたっていう、うん、はい、すごい最初ね、和づく、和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 作りって聞こえたから何の作、何を作ってんのかと思ったら場作りだったんだね、場作りです、ね、今、まあ、ごめんなさいね、コミュニティと言いますか、うん、コミュニティだったのね、うん、ね、でもグッドエイジングイルズさんってそれこそあのメディアとかにも出られている松永ゴンさんが代表をされている団体だと思うんですけど、はい、言ったらそのもう本当にアウトインジャパンっていうそのプロジェクトだったりいろんなことを本当にされている、今日本でもねかなり、うん、もう言ったら LGBT のコミュニティの場所、まあ、さっき言ってたね場作りを本当どんどん率先して広げてくれている方っていうね認識だから、うん、そこにね春夏ちゃんも今入って所属していろいろとね場作り広げていってるっていうことなんですけど、もともときっかけとしてはなんでそこのグッドエイジングエールさんとか東京レインボープライドの実行委員としてやろうと思ったんですか？あのきっかけとしましてはその、うん、そのグッドエイジングエールズの場作りっていう中の一つで、うんうん、あの東京レインボープライドの代表でもある杉山文乃さんと、はいはい、その松中温さん、うん、グッドエイジングエールズとでコラボして、うんうん、作られた場っていうのがありまして、それが彩りっていうお店とその2階のカラフルステーションっていう場所、神宮前2丁目にある彩りカフェ、あの、うん、タイ料理ねすごい美味しいよね、はい、あそこね、うん、とてもね、うん、美味しい、本当にちょっと自然な感じの言ったら木がベースになってるさ店内で本当におしゃれなのよ、うんうん、なんか空気もね美味しく感じるような、うん、本当雰囲気のお店で、雰囲気がいいんだね、そこに行った、うん、そこに、はいはい、なんか初めて LGBT の集まるバーとして私行ってみて、うん、なんかその時にたまたまお会いしたのが松中ゴンさんだったりとか、あとは東京レインボープライドの、うん、当時東京レインボープライドの、メイク部門で、動いてた、落合理子さんだったりとか、そういう人たちに、グッドエイジングエールズのメンバーの方、あ、東京レインボープライド、東京レインボープライド、うん、はいはいはい、うん、なるほどね、じゃあ、うん、彩りカフェが言ったらその LGBT のそのイベント、うん、その東京レインボープライドだったりとかその NPO 法人の方だったりとかみんなが集まるそのコミュニティスペースとしてもなんかあるカフェなんですかね、なんか、うん、結構使ってる人は多いですね、そっかそっか、うんうん、いいですね、うん、なるほど、そこに行って、うん、言ったら春夏ちゃんとしては初めて LGBT 関係の場所というかね、イベントじゃないけど場所に行ってみたのがそこのカフェだったっていう、あ、そうなの、そこから始まったの、あ、そこから始まりましたそこから始まったんだ春夏ちゃんは、そこからじゃあ言ったら松中ゴンさん、うん、今のね所属している団体の代表の方に声かけたり、うんうん、いや声はかけてもらいます、声はかけなかった肉食みたいになってんじゃん、そこからさ、じゃあ入るまでってどういう経緯だったの、うん、声かけていただいて、向こうからなんかすごい暗い顔してたらしくて、うん、当時、へぇそうなの、ね、うんうん、今なんか、あんまり喋んないもんね、そんななんかわーっていう感じじゃないよね、うん、色気は出すんだけどね、うん、さっきからねそう、しゅんかちゃんはね、私知ってる限りだと結構シャイなのかグイグイなのかよくわかんないそれさ、でも飲んだ時じゃない、いや、そんなことない、普段もそう、あ、普段もそう、ね、シャイっぽく一見見えるんだけど、うん、
結構積極的に行動する人。そうか、うん、ね、まあね、ぐいぐい来てるもん ね、 ね、肩出してね。ね、じゃあ肩、もう肩にこだわる。いや、見ちゃうんだもん。見ちゃうの、私。さっきから肩、肩ばっかり。ちょっと隠しとかないと。ね、いいのよ、見しときなさい。肩を出してもらってね。うん、そうよ、せっかくいるんだから、ギャラリーも。ええ、まあね、本当に関係ない派、うん、ここに脱線しちゃったりなんかして、うん、ごめん、ね、ごめん、脱線しちゃうのよ、私ね。そうなんでね、言ったら、まあそこでお声掛けいただいたのがきっかけで、まあ、東京レインボープライドだったり、いろんなところ、それこそアウトインジャパンのプロジェクトだったりとかにも参加するようになってっていう風になってたんですね、うんうん、はい、はー、そこからだったなんて知らなかった、うん、そうなんだね、活動期間としてもじゃあ1年半以上も活動してきているってことだよね。1年、まあ2年経たないぐらいですね、うん、でもそんなもんなんだよね。なんかもっと長い間なんか活動してる人みたいな感じじゃない？確かにね、なんかよく言われます。言ったら期間ほら参加してからもう毎週末毎週末、週末以外も多分平日もさ仕事終わってから参加したりとかして、多分なんかかなり積極的に動いている、うん、凝縮された1年半以上だったからこそ、ね、そうなのね、結構だから肉食なのよね。そうだね、あ、関係ない。なんかちょっと研究者っぽい感じじゃない？ぐいぐい、ぐいぐい、ぐいぐいね、うん、熱心な、興味あることとか好きなことに、うん、もうこう、そうか、そうだね、熱を注いでいけるっていうね、うん、なんか春花ちゃんらしいかなっていうのはすごい感じるね、うんうん、はい、はい、ございます。じゃあちょっとね、この辺で一回曲挟んで引き続きね、いろいろとお話伺っていきたいと思います。それでは次の曲をお送りします。次の曲は空耳さんで君のせい。お送りした曲は空耳さんで君のせいでした。午後7時からお送りしておりますグローバルレインボーサマリアエルチャンネル、渋谷シダックス1階のスタジオより午後7時50分まで生放送でお届けいたします。
本日は LGBT 関係のイベントなどで活躍をされているしゅんかちゃんにお越しいただいていろいろお話を伺っています。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで、うん、まあね、さっきのお話では、まあ、しゅんかちゃんね、 NPO 法人グッドエイジングエールズのメンバーの方や、うん、あと東京レインボープライドの方々といろんな方との出会いを通じてね、うん、なんかまあ今まで活動してきたっていうね、うん、はい、ことだったんですけど、うん、そこからその、まあ、言ったら2年弱、うん、2年行ってないぐらい の、 その出会いの彩りカフェでの出会いをきっかけに、うん、そういったメンバーの方たちと、うん、携わっていくことで、うん、なんかどういうとこがその自分的に変わっていったなとか、その2年前の自分となんかすごい変化とか感じることってあります？なんか2年前は本当に自分のことだけで精一杯だったなっていう感じがあって、うんうんうん、本当なんか全然周りのことを気にしてる余裕なかった、ほうほう、例えば周りのことって言ったらその家族だったりとかっていうところ以外の、あ、なんだろう、自分の本当に狭い生活範囲内で精一杯だったっていうのが、そうだよね、結構、まあ、でもみんなやっぱそういうとこはね、あったりもするよね、うん、その時ってなんかカミングアウトとかってちょうど周りにカミングアウトしようと思い始めて、うんうん、少しずつ、うん、カミングアウトし始めてた時なんですよね。うんうんうん、じゃあね、いっぱいいっぱいだったのね。あれもこれもこれもこれもだったから、活動っていうところまで手が伸びなかったのね。うんうんうん、じゃあ思いがけず活動をすることになったっていう感じなのかな。前からその活動をしたいって言ってその出会いを求めに行ってね、そのメンバーの方たちと会ってっていうよりは、その出会いを通じて活動っていうところに興味を持ち始めたっていうような、なんかもうすごい、うん、その彩りの1日目がインパクトがありすぎて、うん、はいはいはい、なんかそこで180度変わったっていう感じです。うーん、例えばそれどういうふうに、ん、もうなんかすごくこう視野が広がったとか、なんかどういうふうに感じたとかある？なんかアウトインジャパンのそれこそホームページが出来たての頃でして、行ったのがフォトプロジェクトの、はいはい、でそこで、うん、フォトのメッセージを見まして、うんうん、なんかすごい感動して、うん、あ、こんなプロジェクトあるんだったら関わっていきたいなと、うんうん、なんかそこで思って、はい、それからなんかすごく変わっていろんな場に出るようになった、ね、うんうん、そのさっき出しているそのアウトインジャパンっていうのが、その LGBTs、 そのセクシャルマイノリティの方たちを対象に撮ったポートレートで、それが第1回目、最初がそのレスリー・キーさんという世界的有名なフォトグラファーの方を起用して、うん、そのグッドエイジングエールズだったりとかいろんなメンバーの方たちが協力してそのレスリーさんと一緒に作り上げた作品っていうところで、5年間で1万人のギャラリー目指すプロジェクトなんだよね。はい、じゃあそこが、そっかそっか、なるほどね、うん、2年前ちょうどそのアウトインジャパンっていう大きなプロジェクトが立ち上がったタイミングで、そこで感銘を受けたのがきっかけなんだ、うん、そうなんです。なるほどね、そっか。1年半ね、うん、だって言ったらさ、大変じゃない、うん、その仕事をしながら、うん、そのスタッフをして、で日々本当寝る時間だってない時もね、ない、睡眠時間とかね、まあ、全然寝ない時もありましたけども。そうよね、それは寝ないで活動してたの？いや、寝ないで活動っていうよりも本当本職が忙しかったりして。そっかそっかそっか、そうだよ ね、 ね、本職もありつつの活動だからね、どうしてもね、忙しいよね。うん、しかも、うんうん、忙しい時期が被ってるっていうのも困ります、ね。はい、あ、そうなんだ。ちょうど、うん、いつ頃なの、なんかちょうど、うん、この3月の頭ぐらいまで、ね、うん、今の時期、今の時期ね、忙しいよね、どこもね、はい、うん、ね、そっかそっか、それでね、1年半以上続けてこれたね、うん、その力、パワーっていうのもすごいな、すごいね、どっから出るんだろう、それ、そのパワーは、うん、本当に思いだけっていうか、うんうん、いい出会いがあって、うんうん、自分の思いがすごい満ち足りるぐらい、うんうん、いい影響を受けたので、うんうん、そのことをなんか世の中に返したいなっていう思いがあって、うんうん、それを返してい、 いけたらいいなっていうのがもうすごい、うん、動力源になってる、うんうんうん、そっか、
自分自身がね、うん、その出会い、いろんな人との出会いでなんかこう変わっていけた部分があるんでしょうね、うん、ね、すごいね。ちなみにどういうこと、すごくなんか言ったらカミングアウトとかはそこのタイミングから同時期ぐらいから周りに言うようになっていったんですか？なんかカミングアウトはその少し前から始めてたんですけども、なんか本当に自分自身の居場所のためだけにカミングアウトしてたっていうようなところもあったんですけど、言ったらその職場とかだったりっていうのはもうその時期はもうカミングアウトはちょこちょこしていたっていう感じなのかな。そうですね、職場でもなんかもう変わりたいと思ってたので、もうカミングアウトして、女子として働かせてくださいっていうことを言ってました、うんうんうん、そうか、職場の人たちってそこで、でその、まあ、言ったらしゅんかちゃんがねその勇気出してあのカミングアウト、あの女子として働きたいんですって言った後の対応ってどうだったの？それが結構柔軟に対応していただいて、うんうん、そのトイレだったりとか個室だったりとか、うん、名前のことだったりとか対応していただいて、うん、そうなんだ、よかったね。そうなんだね、うんうん、そっか、じゃあもう今もう完全にその言ったら女性としてのしゅんかちゃんがもうみんなね当たり前なわけじゃない、うんうんうん、そうですね。そっか、もうすごいね、働き心地はすごく良くなったってことだよね、うんうん、すごく良くなりました、うん、でもそうすぐ対応してくれた会社さんにもう本当に、なんだろう、感謝だね、すごい感謝してます、ね、そこでやっぱ言ったら、いやでもその会社の関係でとかなんかさ揉めたりっていうことも多分ね、ほな世の中の会社ってあると思うんだけど、まだね、そこで言ったらまあ結構割とスムーズに会社対応してくれたり、ね、ありがたい話だよ ね、そっか、すごい素敵な人たちだね、じゃあもうどんどん頑張っていかないとね。頑張ります。でところで最近恋した？それがなんか色気出てるからさっきからなんか恋したのかなと思って。前からさほら知ってる私たちとしては、やっぱしゅんかちゃんすごい綺麗になったなっていうのもね、どうしたの？感じるからね。なんか恋したの？恋人は欲しいとは常々思ってます。欲しい、常々思ってるんだけど恋はまあしてない。今はしてない。今してないのね。そうなんだ、じゃあこれからだって。これからですよ、これから春の時期だからね。春だからね、今日ねもう言わないけど、もう言わないけど、だからね、色気出してもらって、そうですね、はい、ございます。結構ね時間迫ってきちゃったんですけども、ちょっとねもう一曲だけ挟んで引き続きね最後のコーナーに入っていきたいと思います。それでは次の曲をお送りします。次の曲は O2ONE さんでファミリー。君
お送りした曲は O2ONE さんでファミリーでした。午後7時からお送りしておりますグローバルレインボーサマリアルチャンネル、渋谷市ラックス1階のスタジオより午後7時50分まで生放送でお届けしています。はい、本日は LGBT 関係の、ね、イベントでさまざまなご活躍をしているしゅんかちゃんにお越しいただいてね、はい、うん、話をいろいろと伺ってきましたが、そうそう終盤になるんですけれども、はいはい、じゃあねここであのしゅんかちゃんの今後のその、まね、いろんなところ携わっていると思うんですが、今後その活動に向けての抱負っていうのを聞かせてもらえたらなと思うんですが、うん、はい、今後の抱負としましては、うん、あの2020年オリンピックあるので、うん、そこであの政治人と性的指向のことがあの、うん、オリンピック憲章に加わったので、うん、それに関わることを何かしらしたいなと考えています。じゃあ目標は2020年、2020年です ね、 だね、あと3年だけど、うん、まあなんだかんだ ね、 その3年もあっという間だし、ね、うん、そうだってね2015年にその渋谷区で同性パートナーシップ証明っていうのが、うん、っていうとこからだってもう2年経つってことじゃない、うん、そうなんですよ ね、うん、ね、だから結構あっという時間ってねあっという間だなって思うから本当にね、あっという間よ、パワフルにね今後も活動していっていただきたいなと思います。そうね、もうどうなっていくのか楽しみだもん私、半年前ぐらい、1年前か、うん、で会った時と全然変わってるからね今の方が ね、 ね、色気出ちゃったから本当にね、なんかすごい輝いてるものが内心からすごい出てるな、うん、っていうの本当に友達としてもすごく感じるから、うん、ね、もっともっとさ、うん、そのしゅんかちゃんみたいに、うん、その NPO だったり、まあ、いろんなね何でもいいと思うんだけど、うん、その自分らしく輝いていれる場所こう見つけてさ、うん、なんかこうどんどんいろんな人にね活躍をしていける世の中になってほしいなってね、うん、なんかすごく思います、うん、ということでねありがとうございます、はい、じゃあここでしゅんかちゃんの方からあの告知の方、はい、お願いします。はい、まずは1点目があの東京レインボープライドの方で、はい、もう何度も話してますけど、うん、5月、6日7日イベントがあります、はい、ボランティアも募集しております。で、あの主催イベントと しましてウィーク期間中に、うん、あのトランスジェンダーのイベントを開きますので、ぜひあのホームページの方から見てお越しください。うんうん、あと2点目としましては、うん、あのグッドエイジングエールズの方なんですけども、はい、4月1日に、うん、あの設立から7周年ということで、あのあの記念パーティーを開きます。でなんかすごい桜の綺麗なところであるので、はい、ぜひ、うん、あの場作りに興味ある方はお越しください。素敵ですね、うん、7周年パーティー桜とともに一歩ずつ、うん、なんかおしゃれなタイトル、ね、だから今日リボンも何桜色なのかしら。そうなんです。いや本当に本当に狙ったちょっと狙いました。狙ったよ、ほらほらほら目のつけどころがいいわ私ね、さすがですね。でしょ、肩だけなのじゃないわよ、はい、うん、そうね、春を取り入れてるんで、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いやね本当素敵ですね。ぜひあのこれを機にね、あの、まあ、しゅんかちゃんと会ってみたいという方とかね、お話してみたいという方も、うん、あの気軽に参加していただけたらと思います、うん、いや私もあの実はグッドエイジングエールズさんの6周年パーティー、はい、あの去年ね去年、うん、参加させていただいて、すごくね、うん、もう魅力的な人たちとの出会いも広がってすごい楽しいイベントだったので、うんうん、ね、はい、本当コミュニティとしても、あとはねこう言ったら、まあ、勉強がてらの来る方とかもね、ぜひぜひっていう感じだと思うので、はい、ね、はい、うん、あの、はい、グッドエイジングエールズから重大発表もありますので、そこで重大発表、そうなの、はい、なんかすごい私今すごい気になる、今言うんじゃないんだね。私も参加させていただきますね、うん、4月1日の土曜日、4月1日土曜日です、うん、おりん場所どこだった言ったら、その LGBT 以外の方もちろん、そのストレートの方だったりとかもいろんな方歓迎っていう形ですかね。全然ベルカムです。はい、わかりました。じゃあぜひね、あのチェック、そちらのチェックはここの、うん、ここの、はい、ですね、ホームページの方、グッドエイジングエルさんのですね、ホームページの方、すいません、HTTP ですね、こちらグ、はい、グッドエイジングエルズ .net でスラッシュで、ジョイン、最後スラッシュです。はい、スラッシュという呼び方で合ってるのか分かんないんですけども、うん、はい、こちらぜひですね、検索してみてください。あとはあの、まあまあ長くて分かんないという方は、グッドエイジングエールズって Google で検索して、カタカナで検索していただけると出てきますので、はい、ぜひそこのですね、ジョインページを、はい、チェックしてください。はい、はい、ということで、
今日はねお越しいただいてありがとうございます。はい、ということでシャイね、最後の最後までラジオなのにシャイって、うん、シャイって新しいと思います。新しかったね、うん、ありがとうね。ということで、はい、今日はしゅんかちゃんお越しいただきましてありがとうございます。はい、じゃあ来週も L チャンネルをお送りしますのでぜひ楽しみにしていてください。はい、本日の放送は以上となります。ありがとうございました。この番組は毎日笑顔生活を実現する LGBT 不動産サマリア社の提供でお送りいたしました。